ボロボロなダチョウ「何が面白くてダチョウを飼うのだ動物園の4坪半のぬかるみの中では足が大またすぎるじゃないか首があんまり長すぎるじゃないか雪の降る国にこれでは羽がボロボロすぎるじゃないか腹が減るから片パンを食うだろうがダチョウの目は遠くばかり見ているじゃないか」。 身も世もないように燃えているじゃないか。瑠璃色の風が今にも吹いてくるのを待ち構えているじゃないか。あの小さな素朴な頭が無変大の夢でさかまいているじゃないか。これはもうダチョウじゃないじゃないか。人間よ、もうよせ、こんなことは。